どうも、ふみやです。いよいよですね、粘土団子、福岡正信さん発案の、海外ではシードボールと言われています。で、これが種ですね。ほうれん草、スプリングほうれん草、キングほうれん草、小玉スイカ、小さいスイカですね。きゅうり、小松菜、これは安かったです。100円ぐらいでした。レタス、九条葉ネギ、九条太ネギ、栗かぼちゃ、これも100円ぐらいでした。和製人参、これも100円。白オクラ、ナス、最後に総太り大根ですね。以上です。ではまた。